よいしょ。今のだとね、こういうアジャストになってるので、こっちが傷むんですよ。そうじゃなくて、持ってきたら前腕の位置が LOD なので、このまま打つだけ、こういうアジャストじゃなくて、まっすぐポンと打った方がいいですね。で、反対側。これね、C3。これもこういう横のアジャストメントが危ないので、まっすぐ、まっすぐ、力が入ってここが端。